バイコはフィリピン北ブルソン島にある湖、ラグナコとも呼ぶ、メトロマニラとカラバルソン地方にまたがっている。フィリピン最大の湖であり、火山噴火の降下物及び地盤の隆起によってマニラ湾から分離したものである。表面積は約900平方キロメートル。湖の形状は、2つの大きな半島と、それに連なるタリム島により、 アルファベットの W に近い形状をしている。その大きさの割には、水深は浅く平均すると2.8メートルほどしかない。北西のパシック川からマニラ湾へ流出し、寒気には湾から海水が逆流する。湖水は有機物に富み循環も良いため魚営が濃く、ティラピアをはじめとする養殖漁業が非常に盛んで、年間漁獲口は12万トンに上る。しかし一方で、 過剰養殖や周辺地区からの栄養分の流入によって水質汚濁が進んでいる。スペイン語のラグナデバエのラグナとはスペイン語で湖を意味し、南東部のラグナ州はそのまま湖の州ということになる。現地ではバエコのことをラグナレークと呼んでいる。これは統治下のアメリカ人が広めたもので、日本語に直訳すると湖湖になる。なお、タガログ語では ラワナンバエ。また、バイコということもある。バイコの風景バイコの風景。ありがとうございます。